面白いところでした。何も気づきませんと思って。なんでそうか、ね、めっちゃ軽いな。はい、本日はですね、オッシュマンズの、双子玉川の、お店に来させていただきました。こちらがね、僕今までオッシュマンズ何回か行ったんやけど、過去最大にでかいらしいので、そこを見ていきたいなと思うんですけども、今回ですね、2画面でお送りしております。なぜかというと、嫁蔵が腕が痛いから、屈強な男2人に今カメラマンをしていただいています。嫁蔵さん、声出せますか？あ、出せます。はい、後ろにへばりついておりますので今から行きたいなと思います。では入っていきましょう。まず入ったら、ここがレディースみたいなんで、これ入り口ここで合ってんのかな、分からんけど。で、次こっちが靴系ですね。靴系は、こんなん知ってた？知らんな。聞いたことある？分からないですね。ちょっと分析の方もね、一緒に来ていただいてますので。で、やっぱり大定番のウーポスですね。あと、レインボーサンダルと。レインボーサンダル俺履いてるよな。うん、履いてる履いてる。昨日履いてる？うん。そうそう、たまに履いてるね。たまに履いてる。うん、黒のやつなくなったんかな。テカテカのやつ、俺履いてるやつ。あー、なさそうやな。上にない？これ、ここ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 、これないよ。これはアイランドスリッパだね。あ、違うんだ。あ、出ました。オン。めっちゃある、めっちゃ可愛い。こんな色あったっけ？それあったんじゃない？違う、この辺とかこの辺とか。あー、その辺はあんま見てなかったかも。うん、可愛いね。オンってこの辺ですか？とそれとか、これとあとそっちの黒いかな。あ、こっち。あ、スルーしてたね。新しいのとかありますか？なんか新作とか。へえ、最近出た。そうなんや。めっちゃ最新。もしよかったら履いてみてもいいですか？靴下ない。買わないと。ありますか？いいよね。私も欲しいもん。ここにもいっぱいありますね。あ、本当だ。なんかちょっと。ファッション系のテニスのさ、うん、コラボしてるとか言ってたやん。あ、言ってたね。あ、すみません、ありがとうございます。クラウドストラクス。あ、クラウドストラクス。ストラクス。ストラクス。はい、すみません。モンスターは結構スピードが出す人って思ったんですけど、あ、街中やったらこっちの方がいいと思う。そうですね、車の方が長く走る方が疲れない走りみたいな。一日中そこいてる人とか。うーん、 ありがとうございます。確かに安定性はあるかも。うーん、でも微妙なサイズよね。横が広く感じるのかな。へえ、あ、ほんまや、曲げやすい。これやっぱ人気なんですね。こんな入ってまだ1ヶ月2ヶ月やのにもうなくなってるってこと。うん、サイズがね。でこれからオン履く人なんかはこっちでもいいかもしれないですね。へえ、あ、ありがとうございます。いいですか、すみません。これはどういった感じのテイストなんですか？これは、どんな方にでもいいと思って、うんうんうん、ドラッグスとモンスターの間みたいな。あ、へえ、あ、もうでもどこもいいな。家でもう違い分からへんもん。これで、これ新作ですもんね。これ値段なんぼなんですか？税込みで16,000円。あ、同じぐらいですね、ほんとね。うーん、あとはデザインかな、こんな。うん、こういう感じがいいか、あとこっちがいいか、こんな感じ。すごい、めっちゃクッション性いいですね。そうですね、軽、めっちゃ軽いし。あ、軽い。めっちゃ軽いよな。すごいね。二重構造の方がよく見えるけど、クッション性が。どっちもいい。それはすぐだ。いいね。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。そして、あの辺ダナーやな。で、ダナーがなんかアパレルもあって、うーん、これダナーとのコラボちゃう？あ、別注のやつ。そうです。うーん、シーズンから登場した。中綿ジャケットでアパレルラインを全部別注で作らせてもらいました。へー、サイズ L のやつ着てみようか。うん、履くんじゃない？紐がキャンプっぽいね。靴紐ってことか。あ、そうか。うん、シューレースとか。そういうことか。すごいですね。ダナーってどうしてもダナーライトって、うん、名作に、はいはいはい、引っ張られるイメージある、うんうん、あれに合うような感じのアイテムですけど、ダナーライトに合うように作られてますね。確かにここのモデルさん履いてるわ。あ、へえ。ここのモデルさんな。あ、そっちとか、あとここに鏡あるよ。足がサンダルやから分からんな。うん、サイズはでも L やな、これやったら。うん、あ、中がチェックみたいな、ボーダー、あ、チェック。へえ、可愛らしいね。新しい感じだね。うん、でアウター以外にもスウェット系もあるしっていう、うんうん、あ、これは、これ
キムタク、キムタクみたいな。そしてこの中にこれっぽいのあったよね。あ、中の柄な。うん、それで、なんですか、うん、そんな感じじゃなかった。うん、厚手や結構。へえ。一回着てみようか。あ、本当だ、厚い。めちゃくちゃしっかりしてるね。なんとこのね、ダナーの商品を一番以上お買い上げいただいた方に、うん、ノベルティのマグカップがございます。めっちゃそれ欲しい、逆に。2本あります。それいいね。これならノベルティいただけます。すごい。1万円でございます、うん、どう。あ、いいよ、メガネ似合うね、やっぱり。なんか前、あのバーサタイル履いた時、緑いけるって言ってた。うん、言ってた言ってた。まあ確かにメガネかっこいいよ、やっぱり。チェックシャツね。うん、いいじゃん。これじゃあ、ありよりのありっていうことでいいですか。うん、ありありありだよ。ちょっと今中ポロシャツ着てるから変やけどね。そうそうそう、そのよ汚いから。なんでワンボックなんで汚いのかなっていう。くすんでるからさ、くすんなっちゃったら、まあってもいいかなって。それ全然、どう思う、いいよね。こうなんでしょうか、もう完全にボラじゃない。え、うん、うん、うん、違うか。一応勢いでうんって言っちゃったけど、締めた方がかっこいい。それいいよ。じゃあマグカップいただくか。そうよ、マグカップ。マグカップいただくぜ。まだあるかな。すみません、これじゃあお願いします。あ、それ。ちなみにマグカップってあったりしますか。まだある。ああ、よかった。よかった。ありがとうございます。映っちゃった。やったな。で、これパーカーでしょ。うんうん。これ女子。かわいい。裏道とか。うん。へえ、かわいいね。水着もあるやん。ちょっとあの、今年水着買ってんけど、きつかってんな。え、きつくないよ。あ、ごめんごめん、きつくなかった。びっくりした。あれ、これさ、動画では関係ないけど、ワークマンに行った時、新作もこんなんあったやん。うん、こんなんだったね。この日が流行ってんのかな。かもしれんね。意外といけるっていうね。うん。あ、あと T シャツ、これ、俺のジムの。あ、おとついさ、うん、表参道かどっかでさ、うん、ね、外人の人が来てて、めちゃくちゃかっこよかったよね。かっこよかった。なんかタックンと全然違ったね。俺そういやさ、うん、この東京来たお土産をさ、うん、ジムのおじいちゃんたちに買ってあげやなか。あ、そうなの。仲良くしてるから。あ、これサーフィンコーナーです、こっちが。いいね。サーフィンコーナーはね、巻きで行きます。はい。これは西宮でオーダーしたよね、スーツ。うん、大島のね、うん、西宮店でね。これオーダーもできるみたいなんで、皆さんよければね、うん、来てみてください。あれ買ったな。これオーダーしたよな、俺。それか。これの黒バージョンですよね。でオーダーして、これとタッパー真っ黒バージョンってこと。真っ黒バージョンでオーダーして。そう、お披露目会しないの。お披露目会、海の Vlog 出したらやろうかな。ああ、いいね。出す。私はもうそんな見たくないけど。見たくないなんて言わないでよ。誰もタッグのからだね、おじさんだから。そうやろ。うん、これ可愛いじゃん。なんて書いてある。アロハって書いてある。ジムの時これでね。あ、ロハーって書いてあるの。すごいね。なんかタンクトップ今年の夏ずっと着とったけど、うん、やっぱ楽なんよ。あ、もう夏最後やから、グラミスのショーツもね、うんうん、ちょっとあったりはしますけど、僕たちが買わせていただいた、うん、あ、こっちもね、いいじゃん。隅の方に、うん、追いやられておりますけど、そろそろ夏が終わるということで。そうか、来年用にね。来年用に、うん、いいと思う、すごくかわいい。ちょっとパタゴニアとか見とく。オッケー。ノースパタゴニア。あ、ちょっと待って、これ去年出てたやつがまた販売してる。あ、ほんとだ。ほら、これ買った。結局買ってない。あ、買ってないんだ。フリース買いました。あ、フリースね、水色ね。うん、うんうん、ゴアテックスのね。うん、これだから去年販売してたやつよね。そう、こんなゴアテックスって書いてた。書いてた書いてた。うん、じゃあそうなんじゃない。しかもこれもオッシマンズで、うん、すいません、新宿店で。覚えてる。覚えてる覚えてる。はい、今年も出るってこと。うん、そしたら何?Q。これ色や。S。S でこれなんだ。でかいの。でかいね。でかく感じるな。うん。え、タックンですってことじゃ。いや、でも M なんやろな。ちょっと腕が短い。うん、ちょっとこうやった時に足りてない。ああ。これあるね。これ、この前着てたやつ?かっこよかったよね、それ。インスタで着てたですね。うん、あの、ヨウジさんの、そうそう。こっちね、下が。ハンガー、お願いします。はい。今日はラペア、アシスタントが。珍しい撮影体制だからね。そうですよ。この中に撮影体制でやらせていただいて。そうなんだよ。エアくなったもんですよ。こっちトレントシェル 3L ジャケット。もうこれも定番でずっと出てるやつだよね。パタゴニアといえば、このマウンテンパーカーはこちらです。そしてノースフェイスといえば、アルパインライトパンツ。これちょっと上がらないんだけど。うん、そこはね、グッとやんのよ。ジップに困る嫁だったのだ。助けてもらえる?そうか、ごめんごめん。すいませんね、お手間取らせて。あ、手間取られたい。これ新しいやつ。そんなことないかな。死んじゃったな。ここに R って入ってんねや。へぇー。これ R2 だね。R2 ってあったやんか、もともと。なんで右左とか。ライト、レフトみたいな。ライトが R ですよね。うん。これ左電池だよね。うん。レフトだよね、それ。そうだね。ちょっと考えてみようか。そうだね。で、ベストもね。これ新色
ですかね。へー、新色が出てるみたいです。あ、これも新色、レトロ X やな。レトロ X、なんか、ふわふわっていうか、それが値段はレトロ X やね。あ、レトロ X や。うん、ちょっと気づかんか、なんか見た目違うよね。ちっちゃい、やっぱり、うん、こんなんちゃうか、キッズなんかレディースとかかな、なんだろう、置いてんの面倒くさい、ね、謎だね。レトロ X ジャケット、メンズクラシックレトロ X ジャケットとか入れる。メンズか、クラシックって書くと違うのかな、かな、ちょっとクラシックだからサイズ変えてるんかな。なんかさ、今日はさ、え、ボーっと立ち直りしゃべってるやんか。なんかより適当感が出てるよね。そう、適当にしゃべってるやろなっていうような。なんかことないよ。じゃあ次は、ぐるっとしまってみる。あ、ダントンのね。うん、ダントンかわいいじゃん。ダントンの T シャツ持ってんもんな。うん、黄色のやつね、ランティ。あれかわいいよね。よく着てるよね、ちょくちょく。うん、かわいい。足も多いな。ね、さっきカメラマンの人がメッシュの帽子欲しいって言ってたよ。あ、そうなんや。今すぐに欲しい。今がついたら。帽子ってどんなんか。これじゃないの。これもトレイル状態じゃないですか。これこんなんてことでしょ。これもう完全に24時間マラソンのやつやん、これは。そうか、違うか。こういうしっかりしたやつがいいもんな、どっちかって。とかパタゴニアとかな。アークのメッシュもあるやん。普通のメッシュってこのタイプのメッシュやねんけど、メッシュの仕様がちょっと違う。丈夫そうな。なんかすごいな。あの、アミドみたいだね。ああ、うまい、アミドみたいだね。アークテリクスってこういう一個一個おしゃれやんな。確かに。靴下もやってるから。うん、そうなんです。靴下分厚くてめちゃくちゃいいよね。そう。で、それもあるし、靴下の種類があるから、奥も。うんうん。そしてボディーバッグでしょ？うんうん。ボディーバッグも、まあ、一通り超あるのよ。グラニュール、スイープ、オリオン。うんうん。一旦柄は違うんやけど、まあ、一通りちょっとあるかなと思う。確かに違いは分からんけどあるね。でミステリーランチも、うん、一応一個だけあるんやけど、何も知らないけど、うん、ミステリーランチの動画のレビューだけちょっと下がるのよ、支持率が。なんだろうね、ミステリーランチが悪いわけじゃない、俺の障害の使い方も悪い、多分そうだ。これちなみにですね、あの僕甥っ子にあげました、これこのありがとう、ね、君の、お姉ちゃんの子供や、うん、長男ね、甥っ子にね、喜んでた、うん、喜んでて、いつもつけてくれてるよ。あ、そうなんだ。この動画見てくれてるから嬉しいんじゃない。あ、でも見てくれてるんか。うん、見てくれてるよ。でも、あの、甥っ子さんにおる一番下の小学生のさ、生意気なやつさ、小学1年生の坊主。2年生に2年生が。ちょっと、めえねえ、YouTube 出して。そうそう。いい子にするから。どうしようかな。グレゴリーもね、女リュックがありますわ。ここだな。ちっちゃい。違うよ。こういうサイズ感でしょ。あ、そう？うん。でも、こっちよね。え、キッズじゃないでしょ。だからサイズが20とか25とかで、ね、20とかなんちゃう、ちょっとちっちゃいんちゃう、まあ、キッズでもいけるサイズだね。うん、で、これがあの先ほどのね、うんうん、いいね。これもインラインみたいなんでね、皆さん間違いないよ。目立っていいね。もう思ってんのかい。適当に言うたらあかんぞ、捕まえるからな、そういうの。本当に適当に言うたらパッと捕まえるから。うん、目立っていいやん。なんだろうそれ、ブリーフィングみたいな。これね、結構いい値段するんですよ。へぇ、ブリーフィング、ね、まあ、丈夫そうだもんね、すごい。で、24。えで、リュックで 8とか。えたまにこれ持ってる、電車とかでおじさまいてんだけど、うん、これですよ、完全に。お金持ち様ですね。ちょっと、全然これ動画でカットしないけど、トレーニングの腰のやつ買いたいのよ。あ、そうなんだ。あ、これあ、西宮ガーデンでね。西宮店長もさ、おすすめしてた、これいいですよ、うん、って。うんうん、あ、たったったった、これなんですよ。これや。そんなん欲しかったの。うん、これちょっとちっちゃいな。これ巻いてトレーニングすると腰いますのよ。チャンピオンベルトみたいな。これで、うん、こうやって、へぇへぇ、で、ちゃんとこう中ふわふわね。これ手紙みたいにこうなんかランニングとかいいね。なんかナイキのショーツも最近ちょこちょこ出てるみたいよ。あ、これかわいいじゃん、ノースの緑。これバーサタイルだ。欲しい。へぇ、バーサタイルでしょ、多分。かわいい、緑。君バーサタイル好きやもんね。めっちゃ好き、これ本当にいいよ。バーサタイルじゃないわ、腰がほら。あ、本当だ、いい体。これやって、へぇ、初めて見たな。へぇ、正式名称はフリーランロングパンツやって。ラン、走る。でも素材はバーサタイルやね。ウエスト部分だけは違う。もうちょっとダサいよ、シャカシャカしてない？こんなマットな生地感じゃない気がする。うま？もうちょっとテッカリ。黒で見てみて。あ、一緒かも。そうやろ。なんぼ生地触ってると思って。すみません。読んでいてよ。すみません。これいいんじゃん。これいい。履いてみる？
いらない。あ、いらない。もし状態でさ、ピーザにしゃがんでくれる。歯が進まへんから。それで行きますか。さっきのでもさ、あの入り口にあったさ、パタゴニアのメンティーカー多かったよね。どこにあった？ベルディーみたいなやつ。ベビースタオルかこれ。あ、それそれ。あ、ちょっと待って、これ50周年のやつだ。そうそう、私それさっき見てたんだよ、みんな。パッとだけでも気づいてなかった。これ50周年、今回これ出るみたいなんで、皆さん注目してください。うん、かわいい。全部はできてないんやけど。うん。っていうのも、メンズが1個もまだないから、ここ。あ、そうなんだ。まあ、できてない。今年の秋冬、バンと出てくるから。シャンプーベルト買おうか。M かな、S。見たやつおる。絶対おらへん。むしろもっと痩せていかなあかんのよ。あ、そうなんだ。いじり下がるからやめるもん。これじゃあ僕自腹で買いますから。はい。じゃあチャンスンベールだな。もういいね。どう？あ、すいません。お願いします。すいません。トレーニングしてる最近。そう。はい、お疲れ様。すいません。はい。ということで無事買い物終わりました。どうでしたか、岩田さん。楽しかった。大きかったね。大きかったな。うん。で、もうちょっとしたら、多分この動画出てる頃には、撮影時が今ちょっと8月30日なんですけど、うん、動画が多分9月中旬か下旬に出てると思うんで、もう秋冬入ってるって、アイテムが。だからまたガッと変わってると思うので、気になる方はまた来てみてください。ここ確かね、ノースフェイスとかアークテリクスもあるみたいなんで、あの、直営店が、バーッといろいろ回れると思うんで、たまがね、面白いところでした。でね、まあ、もしあの、興味ある方いらっしゃったら、オシマンさんのインスタグラム、下の概要欄載せますので、気になる方見てみてください。ということで本日はですね、双子玉川でオシマンさんに行ってみたというところになってます。また別の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。